はい、どうもリンダマンです。今日のテーマは奇跡や引き寄せは本当にあるのか、論理的に検証しようということについてお届けしていきたいと思います。今日僕はバリ島から国内線で移動してフローレンス島っていうね島に来ています。そこから今日僕はですね、朝から朝6時に起きまして2時間ぐらい船で移動して世界遺産でもあるコモド島っていうね島に行ってまいりました。まあ一滴のね、妹さんがコモドドラゴンと走って有名になった島なんですが、まあコモドドラゴンっていうね、そういう固有種のトカゲがいたり、大きなねワニのようなトカゲがいたり、あとは、ピンクビーチっていうピンク色のビーチにね今日入ってきました。またね動画を皆さんに配信しますんで、もう最高だったんで、ね、あとマンタと泳いできましたんで、そういった動画もアップしますんでまたご覧ください。はい、では本題に戻します。今日ね、オンラインサロンの方からこんな質問がありました。奇跡っていうのは本当にあるんですかっていうことをね聞かれました。これで実は奇跡っていうのは本当にあります。今日はこういった奇跡や引き寄せっていうのをスピリチュアルの観点ではなくね、論理的に皆さんに解説していきたいなと思うんです。そもそも奇跡っていうのは何なんだってことですよね。奇跡っていうのは実はまあ英語で言うとミラクルですか、あいつには奇跡が起きたんだってことがあったりするわけですが、実は奇跡っていうのはその結果ね、その人が奇跡のように見える何か奇跡を起こすわけですよ。例えばね、試合で逆転して優勝したり、奇跡をたったその一瞬を見てるから結果だけ見て奇跡だと思うんですが、実はその人たちっていうのはね、その奇跡を起こす前に、まあ、100回以上努力をしてるわけですよ。っていうかうまくいかないことをそんだけ繰り返してて、100回中1回うまくいったことを僕たちは奇跡ってレッテルを貼ってるだけなんですよね。もうね、その人はでもただし夢中なので失敗だと思ってないし、苦しいとも思ってないんです。もうがむしゃらに一心不乱でやってるんですよね。でそれでうまくいかないことが続いて1回うまくいったことに奇跡と僕たちは言ってるだけなんです。まあ奇跡のメカニズムっていうのはこういう感じですよね。結局努力をしている人にしか奇跡っていうのは絶対見れないものなんです。しかもただの努力ではありません。その自分がこうなりたいってビジョンに向かって本気でちょっとつ猛進でね突っ走ってる人にしか奇跡っていうのは現れなかったりします。そしてもう一つは引き寄せですよね。まあ引き寄せの法則っていう本が出たり、ザ・シークレットって本も出ました。引き寄せって言葉1回ぐらい聞いたことありますよね。この引き寄せもスピリチュアル的なこともあるかもしれませんが、今日は論理的にね引き寄せの原理を皆さんにお伝えしたいと思います。じゃあ皆さんね、カフェに僕と一緒に行ってることを想像してみてください。こうやって真剣に2人で話をしている中、 BGM でねジャズが流れてたとします。真剣に話をしていると音楽って聞こえなくないですか。でね、聞いてこの音楽って言ったら聞こえるかもしれませんが、聞こえませんよね。なぜかというと話に集中してるからです。実は人間はその集中してるものにフォーカスが当たって焦点が当たってる時っていうのは全くそれ以外のことを聞こえなく、あえて脳みそが盲点、スコトーマっていうんですが、こういう風に遮断してるわけですよね。ではこれもやってみましょう。ちょっと皆さんの周りで赤いものを探してみてください。僕はこのねパソコンの充電ケーブルが赤いケーブルなんで、あ、赤いケーブルがあると。そんな中ね、ちょっと目を閉じてみましょう。で目を閉じたまま、青いもの何でしたかって聞かれたら答えられますか。僕今全く探してなかったので答えられないです。なぜかというと赤いものに集中して焦点を当てているので、青いものなんか見てないわけです。そうしてパッて見たら青いものを見て引き寄せたっていう風に思ってしまうってことですよね。そして3つ目の質問はこれですね。日本にはコンビニ、ローソンがたくさんあると思うんですが、今日も皆さん1回ぐらい前通ってると思うんですよ。ではローソンの看板の真ん中にどんなマークがあるかちょっと思い出してみてください。これね、僕もいろんな会場でちょっと質問したことがあるんですが、意外と答えられないんです。今日も皆さん見たはずだし、昨日も見てるかもしれませんよ。ローソンの青い看板わかりますよね。ただ何のマークか覚えてないわけです。結構多いのがね、牛乳パックでしたっけっていう意外と多かったんですが、実はあのローソンの看板の真ん中には、今から見せますよ、この牛乳缶のマークがあるんですよね。アルプスの少女ハイジがペーターと一緒にこう牛乳缶を回してるような、もうあの大きな牛乳が入ってる缶ですよね。あれ毎日見てるはずですよ。ただ見えてないよねっていう。でも皆さんがデザイナーさんだったらどうですか。ね、いろんなロゴを見ませんか。そして、あ、ドン・キホーテって黄色いんだな、黄色いから安く見えるよねとか、あ、銀行っていうのは青とか緑があるから信憑性が高いなとか、あ、病院って白いのが多いよね、だから安心できるんだとか、色って重要だなとか、今までロゴなんかどうでもよかったのに、ご飯食べ行ったらメニューの構成まで見てしまうと。ね、これは見ようとしてるから見えてくるってことです。引き寄せっていうのは見ようとしないと見えてこないわけですよね。じゃあ見ようとするっていうのはどういうことかというと、ビジョンを決めないと見えてこないってことです。自分はこうなりたいんだって目的、そして夢、そしてビジョンですよね。それを立てないと見えてきません。例えば自分の大切な家族が50万ないと死ぬ病気にかかったとしましょう。毎月お金がなかったら決めますよね、絶対助けたいんで。例えば求人誌を見た時に50万の情報しか目に入ってきませんし、街中50万というふうに見えませんか。つまりお金が欲しいってただ思ってる人なんか絶対手に入らないんです。なぜかというと見ようとしてないんで見えてこないからですよね。
その人は不安を取りたいからお金が欲しいと。しかも不安を取りたいと思うと不安なことをどんどん見つけてね、探して引き寄せてくると思いませんか。お金っていうのは何かっていうと、今の自分の感情を大きくさせるただの道具だと思った方がいいですよね。だから今お金がなくても心が豊かでも幸せを感じている人はお金を持つとより幸せになるし、逆にね、お金がなくて人を疑って生きている人がお金を持つとね、もう取られたくないぞっていうより疑って生きていくってことです。一回しかない人生だからこそビジョン、生き方を決めましょうよ。そして今日最後に2つこんな言葉をお届けしたいと思います。これうちの会社名でもあるんですが、まず1つ目はシンクロニシティ。うちは株式会社シンクロニシティという会社一社持っていますが、これはどういう意味かちょっと読んでみましょう。いわば意味のある偶然の一致のこと。日本語訳では共時性、同時性、同時発生とも言う。まあ、つまりあいつ元気かなと思ってたらね、 LINE 送ろうとしたら同時に LINE が来ることってありませんか。そして同時に電話が鳴ったり、街中でばったり会ってしまったり、偶然ではなく必然みたいなことが人生で起きますよね。これにシンクロニシティって実は名前がついてるわけですよね。いや、偶然のようで偶然じゃないことって本当にたくさん起きてますよね。これ非科学的だし、なんか証明なんか絶対できませんよ。棚からぼた餅って棚からぼた餅が落ちてくるんですが、動き回ってないとぼた餅が床に落ちますよね。動き回ってるからたまたまお皿に棚からぼた餅が落ちてきただけで、走り回ってたんです。でもぼーっとしてたらただ棚からぼた餅が床に落ちて食べれなくなりますよね。やっぱり本気で動いてるってことです。2つ目の言葉はセレンディピティですね。読んでみましょう。素敵な偶然に出会ったり、予想外のものを発見すること。また何かを探している時に、探しているものとは別の価値があるものを偶然見つけること。平たく言うと、ふとした偶然をきっかけに幸運をつかみ取ることであると。これもビジョンを決めて本気で向かってるからこそセレンディピティっていうのが起きると思うんです。本当に人生って面白くて、人生に悲劇がない人って喜劇が来ないですよね。そう思いませんか。人生に喜劇ばっかの人って何が面白かったんでしょうか。点で見ると悲劇かもしれないけど、大きな100年で人生を1000で見た時に、悲劇がたくさんあった人が喜劇になってるなって本当に思います。ぜひね、シンクロニシティ、そしてセレンディピティ、たくさん起こしていきましょう。まあ、今日は奇跡と引き寄せについてお届けしましたが、奇跡とは本気で努力をした人にしかね、現れないものです。しかもその人は100回以上失敗したことの中で、たった1回起きたことが奇跡だと思い込んでただけのことが多かったりするんですよね。やっぱり本気でやり抜こうとしてるからこそ奇跡っていうのは起こります。そして2つ目は引き寄せですが、引き寄せっていうのは見ようとしないと見えてこない。ローソンの看板や、赤いもの探して青いもの探せとか、ただお茶をしてる時に BGM は聞こえてこないわけですから、聞こう、見よう、そしてそれを絶対手に入れたいと思わないと見えてこないってことですよね。こういった感じで奇跡と引き寄せをたくさん人生の中で起こして、最高な人生を送ってください。このライフハックTV ではこういった考え方、そしてデバイス、新しいアプリケーションやタイムマネジメント法、こういったライフハックしていくために大切な情報を皆さんにお届けしています。ぜひチャンネル登録、いいねボタンよろしくお願いいたします。